ということで、なおなおさんのちょっと紹介させていただきます。なおなおさんは、2016年12月に結成しましたなおなお、なおみさんとなおみさん、ね、どちらも綺麗ななおみさん、手を挙げてください。のお二人が結成されたグループです。で、ウクレレの、紅白ルーキー賞、ウクレレフェスティバルかな、なったね。ね、ウクレレ紅白の、大会に出て、紅白ルーキー賞をいただいて、そのきっかけに活動を始めたっていうところです。ウクレレの楽しさが伝わり、聴いてくれた方の心に残る演奏ができたら嬉しいですという。で、夢はワンマンライブよろしくお願いしますということで意気込みを語っていただきましたんで、どうぞ準備できましたら演奏を始めさせていただきます。はい、すいません、このなおなおですが、そろそろ結成3周年になります。で、12月の14日の1時から里山カフェの方でなおなお3周年、それからもう一人参加のふわふわふわりで1周年という記念のイベントをしますので、ぜひよかったら覚えていてお越しください。1時からです。12月14日、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。それでは準備できました。それでは始めていただきます。よろしくお願いします。